音の人がおる。キャー、見切られた。このバスはもう食わないか。何かがわちゃわちゃ動いてる。
よいしょ。はい。むーと。一匹目。一匹目。手入れさせてよ。一匹目。何回やらせんね。やって。はい、バス持ち。27、8かな。1匹目、カットテール 3.5 キャロにてトレーニー。いやなんか今日はいろいろダメダメやね。よいしょ。はい、ありがとうございました。